あっちゃん。硬い。で、今日はちょっと久しぶりにこれやってみようか。実験セット。てててててて。一緒にあっちゃんをしたいなと思ったけどね。でもあっちゃんはちょっと何やってんだろうね。ちょっとこれをやってみようか。化学の光水でいろいろな色を作ろう。やったね。そんな顔ですか。そんな顔ですか。はい。じゃあちょっとこれをなんかちょっと必要なものがちょっと分かんないから、何が必要なのかちょっと中身見ないと。後で使いますと、アルミホイルが必要だって。アルミホイルを持ってきます。写真通りでこういう並んでる。チューブの中に、あ、これか。興味ある？A を先に入れまして、この時液を手につかないようにゴム手袋またはポリエチレン手袋をつけましょう。もし手につか興味あるけど、なんでこの液体の A のね、化学の光の、
口域ね、稽古域。こんな匂いするからね。あっちゃん大丈夫？今日はこんな感じですか。包んできますね。竜は心配した。竜は心配してるね。心配だよね。じゃあ少しこんなしました。じゃあこんな感じだ。あっちゃん大丈夫よ、あっちゃん。色が変わった。すごい色が変わった。すごい。すごい光ってる。赤いがすごいんだけど。いい子だから、ファンからもらったおやつ。じゃじゃーん。これも今まで竜は最後はこれ一番美味しい。どうした？一番どうした？これすごいよ。これ美味しいでしょ。これちょっとママも欲しいんだもん。これ美味しいでしょ。これもファンからね。竜のファンからまたよかったね。レベルが高い。気をつけてね。まあ竜入ってももう